松田美さん、いいですか、彼はもう自民党が野党になった途端に足で蹴るようにして自民党を去った人ですよ。裏切り者です。そして彼には5人の子供がいます。その5人の子供のうち3人は婚外子です。そして認知も養育費も渋っている人です。そんな人がですね、女性問題や老人の対策を言うなんてちゃんちゃらおかしいです。人格否定します、私は彼の。